はい、獅子座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーの田原です。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今年も1年本当にありがとうございました。今回は2025年の上半期のテーマについてお話しさせていただきます。これは1月から6月までを順番に見ていくというのではなく、来年の前半を通してどんな気づきがあるのか、どんなことを学ぶのか、どんな経験があるのかなっていうのを全体的に見てみたいと思います。その中でお仕事のことや人間関係やお金のことや健康のことや恋愛なんかも細かく見ていきたいと思いますので、よろしくお願いします。では早速いきます。はい。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。はい、ちょっと無言で鳴らしてください。はい、この2025年前半のテーマはペンタクルスの10の逆です。そうですか。とても豊かな1年です、2025年は。で、星の話はですね、PDF でまとめていますので、よかったらそちらご覧いただければいくらでも読み返していただけるんですけれども、星のことも含めお話しさせていただきますが、2025年の前半っていうのは特に獅子座さんにとっては自分の新しい可能性、今まで追い求めていた世界ではない、なんかもう少し進化した世界というか、もっと自分にとって理想の世界に足を踏み入れてみようみたいなテーマがあるわけですよね。それは今年の後半からも始まっていたわけですが、来年そこにさらに踏み込んでいく。そして最も強い星の動きの一つとしては、やはりこれまでなんとなく水面下でうつうつしていたものとか、なかなか日の目が見れないなって思っていたことが、ようやくですね、来年の前半、特に春、4月5月あたりぐらいから自分の新しい世界が見えてくる。新しい世界っていうのも前々から思っていたことですけどね、見えてきて、やっとその水面下にいたものから顔を上げて新しい冒険の世界を見ていくよっていうのが、テーマなわけです、星で見ると。でそれでカードで見てもそういう世界が開かれるよねっていうところでは嬉しいんですね。とても充実してるし嬉しいし、自分がこれまでやってきたものの上に成り立ってくる、これまで経験したことが全部生かされて次の世界があるってことなんですけれども、少し私から見ると逆位置なので、そこにまだ何かしらの解決しなければならない思いとか、超えていかなければいけない自分の中で納得しなければいけない何かっていうのはあるみたいなんです。基本的にはとっても充実してますが、それを本当に充実してる、本当にありがたい幸せだなって感じるまでのなんかタイムラグがあるというか、そこまでのそれを感じられるこの条件付けっていうのが自分の中にまだあるのかなって感じがしました。そしてご自身はっていうと、とても思慮深くなっています。ここで忍者のカードが出ていて、これはとても自分を内省しているとか、これで本当に合っているのかなとか、自分にとっての本当の道は何かなっていうのをすごく模索したり探したりしているカードなんですけど、それが出てるということは、勢いに任せて何かをするのではなく、とても思慮深く自分にとってベストな道を探そう、今自分にできることとしてのベストな道はこれだみたいな形で、とても慎重に一つ一つの行動を見ていってるなっていう感じがします。失敗しないようにもそうだし、周りに迷惑かけないようにもそうですね。そして一番ちょっと私の中で気になるのはやっぱお仕事面なんですよね。仕事とか社会っていうところでこのレベルが出てるということは、よっぽど自分の中でこだわりのあることに対して何か自分の中でまだ納得がいってない状況なんだろうなっていう感じがするんですね。でこれは自分の夢が大きければ大きいほど、もしくは絶対に叶えたいことであればあるほど、それに対しての苦しみっていうのは強くなるものなので、何かその今年の後半から来年のね前半にかけて自分が手がけている、なんか新しい世界が開かれそうだっていうこの状況の中で、何が一歩足りないんだろうとか、どうして自分はできないんだろうとかっていう、そういう何か自分に対しての不信感とか、なんかこれって自分の運が悪いからなのかなと思ってみたり、もともと才能がないんじゃないかと思ってみたりしやすいんですよね。そんなことないんですけれども、なんかそうやって悶々とその自分が求めている理想の世界に対して
自分で自分を縛っている、自分だからできないんじゃないかなとか、世界は開かれている開かれているチャンスもあるんだけど、なんか自分の努力が足りないからダメなんじゃないかなとか、自分がもっとこうだったらいけるんじゃないかなみたいに、自分で自分をすごく縛っている意識で仕事を捉えていませんかっていう感じで言われています。ですからもしかしたらこのね動画をご視聴いただいている皆さんの中でも、思い切って転職したいんだとか、何かこう世界を変えたいんだ、生きる世界を変えたいんだって思ってるけど、いやでも怖いとかね、でも今みたいないい条件じゃないかもしれないしとか、行ったところでまた一から出しとか、こういろんなことを考えて、この本当に与えられてるこの自分に運っていうものを多少ちょっと仕事の面に関しては曇らせて見ているなっていう感じです。なのでこだわりがすごく強く出ている、仕事や自分の本当に望む生き方に対してこだわりが強く出ているけれども、そこで自分の力信じますか、超えていきますかっていうのを試されてるって感じがしますね。そしてさらにもう一つ、自分の自己表現とか、こう自分が人生を楽しんでいくことっていうことに対してこのタワーの逆が出ているので、一つはね、ここはお子さんのハウスでもあるんですね。今回ホロスコープ法というスプレッドで見ているんですけども、子どものことっていうので出た時に、本当にお子さんのことに対して何か重要なねことに携わるっていう方もいらっしゃいます。本当やっと妊娠できたっていう方もいらっしゃるかもしれないし、または子供が巣立ったとか、今まで自分が手をかけていた子供がもう巣立っていくんだという、何か自分の中でも大きな変化、子供に対しての意識の大きな変化っていうのもある方もいらっしゃるかもしれないし、または実際の子供ではなく、自分が自分の中にあるそのインナーチャイルドっていうか、子供らしさとか子供っぽさっていうところを卒業していくんだっていう形で、なんか手放していったりとか、もしくは逆に認めていったりということで、何かインパクトが強いんですよね、ここはね。でもこれはおそらくこの仕事に関してっていうのは、自分の中でもやもやとしてる、自分の中で生み出してる想念で自分を苦しめてるって感じがするんですけど、この自分の中のその純粋に喜ぶ気持ちとか、純粋に自己表現する気持ちとか、自分が挑戦していく気持ちとか、お子さんに対してとか、自分のインナーチャイルドに対しては、なんとなく環境的にそうなるよねって感じがするんですね。ですので来年の前半の流れを通して、もしくは来年の前半の環境を通して、何かが変わる。何かがって何よって感じですよね。仕事じゃなくて、それが子供関係に関したことか、もしくは今自己表現、自分を前に出していくとか、自分をもっとプロデュースしていくとか、自分の無邪気なところをもっと認めていくとか、そんな感じです。基本的にこのね、この場所っていうのは、自分が人生を楽しむよって言った時に、なんかこう今の自分で楽しめないんだって思っているその条件を一個壊していくっていう感じかもしれませんね。そしてですね、あとすごくその内的変化としてはとてもいい変化があります。ここで運命の輪があるので、何かこのタイミングだからこそ気づくことがあるとか、このタイミングだからこそ何かこう移動することがある、引っ越しをするとかですね、家の中とか家族関係っていうのもなんかいいタイミングで新しい扉が開かれますねっていうふうに言われているので、何か自分の中で大きな気づきがあり、いい方向に流れていくんだろうなと思いました。で、少し注意することとして言うと、健康面ですね。その自分の持ち合わせている体力を見間違えるというか、例えばいやこれぐらい大丈夫って言ってこう無理していつの間にか体すごく疲れてたとかもあるかもしれないし、本当は体力あるしもっとチャレンジできるのに、いや私無理ですからって言って自分のエネルギーを過小評価して見ないっていうのもあるかもしれないので、ここでやっぱりペンタクスの5が出てるってことは、自分の体や自分の状態や自分の日常生活に関しての本当の価値っていうのはもしかしたら、見ていないかもしれませんってことなので、本当の自分の体のバイタリティとか能力とか強さっていうものをなんか等身大でちゃんと把握してほしいなっていうふうに思いました。なんかね、やっぱこう意識的進化がすごく強いので、それに伴って健康のことはもう2の次3の次っていう感じなのかもしれませんね。でもう一つね、やっぱここで自分を縛ってるというカードが出てるんですね。ソードの8、これは自分のコミュニケーションとか考えとか勉強というところなので、何かこう自分が自分を表現するときに本当にこれで大丈夫だろうかっていうふうに自分ですごく自分を縛って
表現しようとしてるっていうのがあると思うんですね。ちょっと一つのサンプルでいくと、例えば SNS で何かを発信するのが怖いとか、実名で発信するのが怖いとか、顔出しするのが怖いとしますよね。でその気持ちはとってもよくわかるんですけれども、じゃあなぜ怖いのって言った時に、なんか出した時に批判されるんじゃないかとか、どこで何を言われるかわからないっていう見えない不安があるからこそ、そうされないように自分が指を刺されないようにきちんとしなくちゃって思えば思うほど出せなくなるし、自分が今の自分でいいと思えなくなるしっていうことなんですけど、そういった意識を全部変えていくっていう風に出てるんですよね。本当の自分を癒していく、このままでいいんだ、このまま無邪気な自分でいいんだっていう風に思えてくる。そして日常生活や体のこともないがしろにしないっていう風にすると、とっても落ち着くなって感じがします。もしかしたらすごくいい天気が来ていて、特にお仕事に関してはどうしようっていうこだわりがあるからこそ、時間的なものとか体力的なものを無視してでもそこに没頭したくなるということなのかもしれません。勉強という視点でいくと悪くないんですね。自分の精神っていうのは非常に高い。そして今までなかった視点も身につくみたいな感じがあります。今まで自分は黒だったけど白も分かるようになったとかですね、なんかそういう今まで受け入れられなかった思想や考え方も取り入れることができるし、それによって自分は広くなる、大きくなれるっていうのがあるんですけど、なぜか自分の頭の中だけで考えていることはちょっとまだ自分を縛ってるなって感じがします。なのでお仕事に対しての専門知識や必要なものを取りに行くっていうのはやっぱりいいんですよね。友達関係もグループっていうところで見ると決して悪いわけではないんですけれども、なんだか少し引いてますね。グループに関しては、グループとかそういう人間関係に関しては少し引いている。みんなで一緒にっていうのは今とてもなんか開かれてる時ではあるんですね。来年の前半、2025年の前半までは新しい世界を見ていくには新しい人たちと関わっていくっていうのもあるので、新しい部署に行くとか新しいコミュニティに入るとかってとても学びが多いんですが、その学びを最初から1から100まで全部受け取れるかというとそうではなく、なんか私10のうち3つしか受け取れてない気がするっていうぐらいの感じで十分なんですよっていうふうに言われてるんです。なんだかあまり深く関わりすぎたりどっぷり入りすぎるとまたそこで自分を縛ってしまいそうな気がするので、ほどほどにっていう感じですね。でどちらかというと他者のグループっていうよりも1対1の人間関係においてしっかり見ていきましょうって感じがあります。これはねちょっとその1対1の人間関係に関しても少し気は使っているんですが、他者にその人は私のことをどう思ってるかなみたいな感じでちょっと気を使っているんですが、でもうまく合わせて客観的にこの今の状況を見たり、その相手の状況を判断したりしてやっていけますよっていうふうに出ています。このソードの7の逆なのでね。そして金銭的にも悪くないですよ。ここでワンドの6が出ているので、そもそもやっぱオラクルというかキーカードがねペンタクスの10なので金銭的にもやっていけます。ただもっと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 必要なんだっていう意識はあるみたいですね、ご自身の中で。自分の手腕で金銭的なことは、収入を上げることもできるしセーブすることもできるし、どちらにしても勝利のカードなので、自分なりにうまくいった、なんとか今年というか前半もお金に関してはうまくコントロールできたよっていう感じかもしれません。もしくはいいなんか仕事の話が来るかもしれませんしね。最初はねそんなにそれがお金になると思ってないんですけれども、意外といいっていう感じがします。そしてちょっと見えないところのテーマとしてペンタクスの9が出てるんですね。これもでもまだ逆なんですよね。だから90っていうふうに出てるっていうことは、なんだかとても満たされた世界があるし、実際にねなんか開かれるぞみたいな感じはあるんですけれども、それをどれぐらいね体感できるかなって感じですね。このペンタクスの9っていうのもやっぱり社会的ステータスが上がるとか、何か自分の人生にとってチャンスだよっていう話なんですよね。どっちもチャンスだし満たされてるけれども、まだ逆位置っていうところで、おそらくご自身が見ている自分の人生観とか自分の今の環境に対してどこか自分を否定している感覚で見ていると、本当はとっても受け取っているんだけども、いやまだまだなんだよまだまだなんだよって言っているような感じがしました。はい、大丈夫でしょうか。またね1ヶ月ごとのやつはまた普段のね動画の中で出てきますので、この前半のテーマとして言うと、そうですね、本当は満たされている本当は満たされている。そして何かキーカードっていうかね、来年の3月とか4月とかのあたり
ってとてもその自分の精神性がこうすごく伸びる時期なんですよね。でそこでもやっぱり黒が白になるとかね、白が黒になるみたいなすごく逆転ホームラン的な意識があるので、ご自身が今こだわっていることとか、要するにいやこれは嫌なんですって思ってることの中にもしかしたらすごくいいヒントがあり、それが解かれることによってものすごく世界が開かれるかもしれませんっていう感じがしましたね。要するに獅子座さんの場合はその何か目の前のちょっと曇った出来事というか、ちょっと怖い出来事とか、ちょっとしんどいなと思う出来事をスルーして、そこをブレイクスルーしてチャンスをちゃんと手にしていくっていう感じがしました。はい、大丈夫でしょうか。ちょっと最後にもう一枚オラクルカードだけ引いてみましょうかね。もしねこんなことも聞いてみたかったなっていうのがあればぜひコメントで教えてください。そして前半手放したいものとか自分が叶えたい夢っていうのもぜひ教えていただけると、もう叶いますようにって思いながらポチッといいねボタンを押させていただきますね。獅子座さん、はいコンシャスステップというカードが出ました。ぜひこのカードを見て皆さんの直感でメッセージを受け取ってみてくださいね。自分の望むようにやっていいんだよっていう感じがしました、私は。はい、ということで今回もありがとうございました。また1月全体のねメッセージもお届けしますので楽しみにしてください。今年も本当にありがとうございました。いい年をお迎えください。失礼します。